DS PDS 今日は大掃除やねー。まずは俺だい。バイバイ。いや、まあ、確かに俺が消えればここの家、まあ、汚れないのはわかるんですけど、スリディタミです。テンションおかしいな。まあ、大掃除なんてね、日々掃除してればね、する必要ないんですよ。うん。まあ、僕みたいに。最近喉痛いなと思ってね、エアコン覗いたらね、もうやばかったんで、今日は大掃除しまーす。こちら、プルルペシュン、エアコン戦争スプレー。まあ、部屋が綺麗になったらさ、心も綺麗になると思ったんで、皆さんの心が。まあ、この時期にふさわしいかなって。で、お正月さ、もうみんななんかね、のんびり歩いてて、今日ね、ずっと何もしないで、ぐーたらしてたんですよ。うん。なので、まあ、掃除はせめてやりたいなと思って。はい、ちょっと閲覧注意なんですけど、開けます。このエアコンが、ちょっとやばいんで。うわ、やっべえぞこれ。まあ、通りでなんかね、喉がね、潤ってましたね。よいしょ、やべ、ちょっとベッドの下なんで、嫌だな。で、まあ、ここも結構みんな普通だと思うんですけど、中がね、カビルンルンなんですよね。これをね、ずっと吸ってると思ってたらね、気持ち悪いね。だから大掃除します。では外します。うわ、やべえぞこれ、すっきぞこれ。でこいつを掃除機で、では吸います。こいつ軽く洗います。はい、ではこのファンの中にね、かけるっぽいですね。ファン、おお、なにこれ。え、違うよねこれ。ちょっとなんでスプレーになってないんだ。ねえ、おかしいよねこれ。で10分放置します。ここの中汚れてんで、断定棒で拭き取ってきます。でこれマスクで作った断定オリジナルのね、棒なんで、ぜひ商品開発。やっぱマスクってすごいね、精密になってんで、こういったほら汚れすげえ。さすがダンテボ、これも商品開発ですね。てかこれ外せんじゃね？これ外せる？すいません、外せました。普通に洗いましょう。はい、外したところの中ね、さすがにこれダンテボじゃないと取れないんで、やばいっしょこれ、ほら。ダンテポ活躍します。ほら、やばい。気持ち悪い。あー、ダンテポが、なー。ダンテポで掃除します。うわー。毛深くてすみません。僕几帳面なんですよね。こういうの汚れてるとね、すごい嫌なんで。はい、ここら辺すごい綺麗になったんですけど、なんとこの中の、回るところがめちゃくちゃ汚いんですよね。これさすがに断定棒じゃないといけないなと思って、こう、危ないんで、多分断定棒の方がいいですね。ほら、めっちゃ汚いやろ、これ。これこうやるとめっちゃね、ゴミが出るんだよね。無限に出てくるんだよ。ちょっとね、ファン外します。ちょっと外せるかわかんないけど、中洗わないと多分ずっと臭いと思うんで、外せるかな。電源も。おお、外れたぞい。外せた。やっとファン取れましたね。よいしょ。うわ、きったね。うお、こいつを洗います。この強力分解ってやつでね、かけます。お、どんぐらい分解できるか。モーターっていう邪魔物がなくなったんで、ここら辺奥ね、この汚れとかもね、拭き取れるんで拭き取っていきます。この断定ハンドで。ほらほら。
やばい。おらおらおら。はい、だいぶ綺麗になったと思います。おー、いいね。で、汚れ落ちてると思うんで洗います。うわ、すごいすごい。すごいすごい。うわー、えぐいてー。感動や。こいつもついでに。無限に汚れてるんでお風呂に入れます。ちなみにこれパンやめ風呂のあれです。もういいかな。ほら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 。はい、乾かします。きれいきれい。では電源、これで壊れてなかったら大丈夫です。水がめっちゃ落ちていくんだけど、もうやめと思うんだけど、雨漏り？はい、あったかい空気出てきましたね。でね、空気がね、うわっ、めっちゃいい香りする。これがほんまの空気やや。うわっ、すげえ。ってな感じで、なんかエアコン清掃スプレー買った意味があんまないっていうね。なんかこれでやっても結局中のね、汚いのが全然取れなかったんで、本当に綺麗にしたい方はね、外してやった方がいいかもしれないですね。って感じでね、空気が読める男になったと思います。See and see you! PDS 株式会社。チャンネル登録よろしくよろしくよろしくよ。動画のグッドボタンもお願いしますよ。おいしょ。右から台風、右から台風、右から台風、右、右から台風、右から台風、ふうふうふう、どうもダンテです。右から台風、右から台風、ふうふうふう、右から台風。右から台風、ふうふうふう。はい、ガイス、今日とね、なんと、ラーメンつけ麺、ラーメンつけ麺、僕イケメン、ヘイ。ラーメンつけ麺、ラーメンつけ麺、僕イケメン、ラーメンつけ麺、僕イケメン、ヘイ。